3番5番セカンド吉田子。ファウルボールにご注意ください。
ご覧のように10対8で広島教育チャンネル登録、やっているいねえよなひろあまチャンネル登録しちゃうよ。友達10人に紹介しちゃうよ。高評価ボタン押しちゃうよ。チャンネル登録しちゃうよ。